やりよった。あの人間のスキル、異世界の食材を召喚できると知った時から目をつけておったが、香りまで手に入れるとは。アンパン、甘いらしいということだけは分かっておるのじゃ。わらわも食してみたいのじゃ。だからといって手出しは許されぬ。他の神にも示しな。でもアンパン、ずるいのじゃ。わらわも食べたいのじゃ。のじゃのじゃ。